時計の針がちょうど午前0時を指した。過ぎ去る時は新しい日の中に消え去ってゆく。わけもない涙が溢れそっとこぼれ落ちる。わからないものが俺の全てを狂わせてしまった。愛を失い仕事すらなくし俺は街を出た。そして今俺は一体何を待ち続けているのか。ポケットには別れた家族の写真がある。みんなで笑い俺は兄貴に肩を抱かれてる。その写真を眺めるたび分け合ったわけの中にそれぞれが選んだ生き方を思い浮かべてみる。人生はいつも誰にも冷たいものだから、捨ててしまうことの方がきっと多いものだから。街の風はいてついたまま吹きつけ心隠さなければ大切なもの何一つ守りきれやしないから、そっと目を閉じてふっと心閉ざし暮らしているけど、街中の埋めた叫び声に立ち向かいながら俺は走り続ける、叫び続ける、求め続けるさ。俺の生きる意味は一人で生きる寂しさに疲れやがて恋に落ちた。彼女と二人暮らし始めて半年が経った。まともな仕事が見つからずに荒れ果てた暮らし、投げ出したくなるそんな暮らしが続く日ごとに俺は愛のぬくもりも忘れて心はすさんでゆき、自分自身から逃げ出そうと怯えて暮らした。心の弱さの逃げ道に罪を犯した俺は捕らえられ牢獄の重い扉の奥で息を潜めた。そして裁判の後俺は手首ナイフで切りつけ、気がつけば病院のベッドの上薬漬けにされた。ああ教えてくれ俺のどこに間違いがあるのか。街の冷たい風から逃れて生きてきただけなのに、やがて俺もまともな生活を見つめ彼女と暮らした。ある日彼女は涙ぐむ笑顔の中でつぶやいた。二人の新しい命が宿り生まれてくること、走り続けた、叫び続けた、求め続けていた。生きる意味もわからぬまま、産声を上げ、そして立ち上がり、やがて歩き始め、一人きりになる。心が悲しみに溢れかき乱されても怯えることはない、それが生きる意味なのさ。
何一つ確かなものなど見つからなくても、心の弱さに負けないように立ち向かうんだ。さあ走り続けよ、叫び続けよ、求め続けよ、この果てしない生きる輝きを。新しく生まれてくるものよ、お前は間違ってはいない。誰も一人にはなりたくないんだ。それが人生だ。わかるか。